どうも、ビオゲマです。サンダーランド編続きやっていきましょう。で、前回ね、負けたんですけどね。負けることもあるだろうっていう感じで、ね、もうね、割り切っていこうかと思ってますんで。ショック受けずにね。そっちの方がなんだろう。ね、前々から言ってますけど、ずっと勝ち続けるよりね、いいかなと思います。今回のキャリアはね、負けてる方が多いですけどね。それでもいいかなと思ってます。個人的には、なんだかんだ文句言いながらね、楽しくやってますんで。で、今回のスタメンなんですけども、センターバックはね、ちょっと体力がない選手が多いので、ロシュターをね、センターバックで起用したいと思います。本当はリードでも良かったんですけど、今回ロシターをね、使ってみたいと思います。ちょっと待ってね。リード入れるかい？リード入れて、オソリを入れますか？で、カレン入れますかね。こうしますか？そうしましょうね。その方が良さそうな気がしますね。じゃあそうしましょう。じゃあね、試合の方やっていきますね。あとは何も変更点はないんでね、やっていきましょう。Welcome everybody. Alan Smith alongside me, Martin Tyler. Nice to have you along for the ride. シェフィールドユナイテッドはですね、僕がね、初めてプレミアリーグを目指した時にプレミアにいたチームですね。シェフィールドユナイテッド、ワトフォード、あともう一チームがね、ちょっと忘れたんですけど、ウルブスだったかな。忘れましたけど、ちょうど上がってきた時でね。で、その時からこうなるのがエンブレムだったりとかはすごく好きで、その時ユニフォームね、少しデザインとかちょっと、ダサいというかね、そんな感じだったんですけども、今のユニフォームデザインはね、すごく好きですね。このちょうどいい色の濃さというかね。なんで、ぜひね、プレミアリーグ上がってきてほしいんですけどね。次回はルートンやったらね、その後ドイツが固有が増えると思うので、ドイツやって、スペインやって、シェフィールドユナイテッドみたいな感じでできたらね、いいかなと思いますけど。またね、20になったらね、見てる皆さんにね、どこでやりましょうかっていうね、お願いするかもしれないですけどね。Harrison Reed plays with Ryan Shawcross in central defence and a partnership with these two strikers up front. はい、じゃあやっていきましょう。Here we are at the start of the match. Going forward well. Norwood, McGoldrick. Makes a challenge here. いやー、ちょっとね、もう誰にパスしたいかわからない 今のは。ノーウッドはもともとフラムの選手じゃないですかね。なんで、こういうふうになるかなと思ったらならなかったんでね。もともとフラムが2軍にいた時も確かレンタルでどっか行ってたはずやから。ゆっくり回します。前回ちょっとね、慌てすぎたので、カラバオカップの決勝でね、動画になってないですけど、ブライトンとやった時ね、ずっとパス回してね、
支配率が 70% だったんで、その感じでちょっとやっていきます。その時ティモールいたんでね、あれだったんですけど、前回いなかったんでね、それも影響したかなと。Osorio. Reed. Reed. Shawcross. なかなか来てくれないですね。来てくれたらね、スペース空くからパス出しやすいんですけどね。こういう時にレーダーがあるのは助かるなとは思いますね。どこにフリーの選手いるか分かるから、画面に映ってないところでね。Here's Reed, just working away to try and find an opening. Well, it's an important area to win back the ball. That and Harris, Reed, Shawcross, Osorio. Simpson. たぶんゲームしてるときにさ、ちょっと痒いなとかって思うとこあるでしょ。顔のどっか痒いとか腕が痒いとか、こういうとき一番困るよね。特に常にこう、なんだろう、動いてるようなゲームだったら。ファルファル。FPS もそうですけど。あら。もったいないね。ワシントン。フリーマン。ボール失わないよね。Well, that's not so much an interception as a poor pass. Simpson to Osorio. Ah, やっぱり失敗した。よかった、相手のミスでね、ボール出たんで。今のところリードのセンターバック、ほとんどピンチ迎えてないんでね、ピンチ迎えた記憶がないな。いいんじゃないですか。Throw in here. Osorio. To Osorio. This could be a chance. いや、外しちゃったね。難しいシュートを選択しましたね、今ね。わざわざそのね、シュートを選択しなくても。利き足でって思ったのかな。もったいないな。ああいうね、チャンスを外した後っていうのは絶対ピンチが来るもんなんで。ほらね、緩くなっちゃうんですよね。マークがね。
Shawcross. Harris. Good work, really, to read the intention of the pass. 取れないですね。ああいうの多いな。取れそうな結局取れないっていうのが多いな。もったいないな、本当に。本当にもったいない。Armstrong. Osorio. An incisive pass. He's through here. よし、OK。支配率66か。もうちょっと高いかなと思ったけど。よしよし。まあ、よっぽどのことがない限り、これで、こういう感じで試合やってたらね、負けることはないと思うんですけど、どうしてもね、ちょっとね、慌てるとこがあるので、悪い癖でね、僕がね。ブライトン戦でね、こういう感じでやってね、勝ってるんですけどね。これ分かっているのにね、前回ね、できなかったっていうね。ちょっと反省してましたね、終わった後ね。あのね、びっくりするぐらい遅くなる。何やねん。おお、ほんま。失点した、あ、じゃあ、得点した後の失点の確率高いよな、ほんま、今回。あっさり失点するな。To Osorio. Safety first there. Throw in now. That's a brilliant challenge. Clark. Well, maybe the counter-attack is on here.いや、ほんと、ちょっとショークロスがダメですね。もう全然ですね。一瞬のスピード全然ないな。ほんと、まあ、もともとね、スピードはないのは分かってるんやけど、さすがにちょっともう、厳しいな。あそこまで一瞬で振り切られる、振り切られるようだったら。ついていけてないもんね。こういうとこは強いんですけどね、かわされた時のね、体の反転がね遅いから、結局もう離されちゃってもどうすることもできないことが多いですね。今のは決めないとダメですね。今ので決めとけばね、ショークロスもね、ちょっともったいなかったですね。Cleared away by the defender. Let's fly! What a good piece of defensive clearance that was. Excellent interception. すごい。今、ヒールパスしたでしょ。
to Osorio. A timely challenge. ファールじゃないのね。It's been an hour of very good football here. We've still got 30 more minutes to go, and I'm sure we're going to enjoy that as well. Probing pass. Looks the goalkeeper in the eye. Goalkeeper can only parry it out.ちょっとマーク緩いですね。まあ、ゆっくり回しましょう。で、ズレが生まれたとこで。いやもう今のパスミスはいただけない。もう変える。無理無理。ちょっと使えないわ。今のやられてたら無理じゃわ。It's a change here, and I think it might be a tactical one.さすがに今の余裕のある感じのパスミスはちょっときついね。わざわざ難しい方に。もうちょっと試合で使えないな。今のは頑張りましたね。やられたと思ったけど。もうベネットとかをね、センターバックにまあコンバートできないですけど、ぐらいの感じでちょっと使っていかないと、さすがにね。あのショークロンスのパスミスはちょっとね、失点しなかったらよかったなっていうね。もったいなかった。今浮き玉で出してほしかった。浮き玉にならなかった。Reed. Armstrong. Working hard just to see maybe a sight of goal. And Reed. And Harris. The ball's loose. Goalkeeper made the save, but he couldn't hold it. Oh, it's okay. Okay, okay.なんか久々に落ち着いてたのが声が出ましたけど。よし、オッケーオッケー。多分当たってコース変わったんじゃないですか。どうなったんだろう。あ、当たってないわ。お見事。重なってゴールキーパーが反応できてなかったんですね。なるほどね。初ゴールですか。おめでとうございます。可変フォーメーションとかやった方がいいかな。でもなあれなあ、なかなか難しいのよね。結局はな、選手の配置ちょっと崩れたりする。おっと、するからな。ナイス。
unless the opposition have become a bit more dynamic, then they win the match. Well, they are really knocking the ball around well. Yeah, there's always been an option for the player in possession, and they've used that option and kept possession really well. To Bennett. Reed. まあ、こういう感じの試合運びでいいんじゃないですか、実際のサッカーのね。おっと、おっと、なんかもともとなんかもう来るの分かってたかのような、なんかスッとした優しい取り方でしたけれども、逆再生みたいなね。バシュン、一気に来るぞこれ。はい、いける。ちょっと選手のね、交代の予約しときましょう。試合が止まったところでね、変わるように。カレンをアーターに変えて、でケバノを、あー、マドックスにしようかな。ハリスに変えてね。まあ、試合が止まることなさそうな気もしますけど。あっちゃ。うまい。Still a chance in there off the goalkeeper. Defended well. お、出て、あ、あ、結局交代使わなかったけど、今一瞬出たと思ったな、俺。いやいや、しかしましたよ。ショークロスを下げてからの方が守備は安定しましたね。うん、やっぱりちょっとね、ショークロスね、スピード面がちょっとまずいですね。まあ、オソリオのシュートはお見事でしたね。68、いいんじゃないですか。オソリオの起用が当たりましたかね。で、次回がね、バーミンガムなんですけども、バーミンガム春とね、取っていきますので、ユースはね、こういう縛りしてる以上ね、全くねしないからね、代表もする気ないんでね、もう一つのチームでいっぱいいっぱいなのに、もうね、二つもね、できないよ。まあ、次回のね、試合まで進めておきましょう。おっと、そうだった、調べてるんだった。高いな、やっぱりな。調べてる選手がバレる。はい、じゃあ今回はこれぐらいで終わりたいと思います。ではまた次回です。バイバイ。